今回はコラボ企画でございます。さあこちら放課後サイコロクラブ、アニメ放課後サイコロクラブのごめんなさい、何が言いました、おじいちゃん大丈夫ですか、変なとこにあるし竹笠美希のキャラクターボイスを演じられている宮下咲さんでございます。お願いいたします。前回ねちょっといろいろおしゃべりしましたけども、はい、ぜひ、ゲームで遊びましょうということで、はい、とっておきのゲームがあるということで。そうなんです、宮下さん何なんでしょうか。こちらですね、ブルーレイボックスを買い上げの方についてきます、犯人は踊る放課後サイコロクラブバージョンです。このゲーム、うん、このまあ放課後サイコロバージョンなんですけど、はい、僕犯人は踊るオリジナルバージョンめちゃくちゃやってます。あら、はい、そうですか。でその犯人は踊るというゲームに、まあ、サイコロクラブとのこのコラボレーションでちょっと新たなカードが増えたんですね。ちょっとこの主人公の声で犯人はお前だって一回やってみてや。じゃあせっかくだって安定覚えろ。はい、じゃあいきます。お願いします。犯人はお前や。いいね、いい、素晴らしい。いや違いますね、本物は違うよね。じゃあ、はい、一回いいですか。犯人はお前だあのふふふがちょっと強いですねあ、このカードゲーム、遊べる人数3人からなんですけど、はいはいはい、僕は4人からが、まあね、一番面白いなと、ね、一応4人想定というか本来ならここに、バケモン先生が来る予定だったんです、はい、ただちょっと若干遅れておりまして、そうですね、3人ということで、はい、今回は無理に無理を言いまして、はい、この放課後サイコロクラブのアニメの広報さんに出ていただきたいと思いますお願いいたします。仕方ない。これで言うとね、このカードゲームの面白さ伝えたいですもんね。めちゃめちゃ伝えたいです。で、できることなら遊んでる風景も流したいですよね。はい。あ、いいじゃないですか。で、やるならば、僕は2人にちょっと入っていただいてるんですね。うん、じゃあ、で、まあ、この犯人を踊る、どういったゲームかと言いますと、まあ、分かりやすく言うと、犯人っていうカードが1枚含まれてます。うん、で、残り探偵っていうカードも他にも含まれてるんで、犯人カードを誰が持っているのか探偵の人が当てるという、ほう、そういうことですね、あのゲームでございます。で例えば片岡が、犯人カードを持ってる、で宮下さんが探偵カードを持ってる、で自分のターンで探偵カードを場に捨てたら、場に捨てた時にその捨てたカードの能力が発動されるので、うん、探偵カードを捨てた時点で犯人はあなたですよね。正解不正解ってことです。で不正解であればまだ進んでいくし、あのルールはね、分かりやすくこのキャラクターの下にルール書いてますので、うん、最近のねカードゲームのね一番ありがたいところなんですよ。ルール知らない人でもここを読めばなんとなくルールが分かるという、素晴らしい。では参りましょう。はい、ストップ。ストップおじさんです。はい、流れ伝えてよくできる。でちなみにこの16枚のカードのうち1枚だけ第一発見者っていうカードがあるんですよ。はい、第一発見者ってお謎の通りこれ犯人は踊るなんで、あの僕がやるときはいつもこの第一発見者カードを捨てる方はどういう流れでどういった事件が起きたかっていうのを喋りながら捨ててください。でこれはカードゲームには全く関係ありません。では参りましょう。はい、はい、はあ、大変なことになりました。どうしました？ありがとうございました。井上さんの番組の名前が369になっちゃいました。三日後いいやろ別にそれぐらいで。事件ですよこれは。事件ですよ。誰かがじゃあ捜査して、はい、365から369に。
名前変わっちゃった、はい、最初これが誰なのか、これの犯人がいます。はい、でははい、じゃあ情報操作、はい、こちらのカードは全員自分の左隣の人に手札を1枚こっそり渡す、はい、渡すんですね、左隣ですね。うわー、はいはい、さあ、はい、でこれでターン終了、はい私、うわー、じゃあ私は取引、他の誰か一人と手札1枚をこっそり交換し合う、はいはいはい、片岡、はい、目撃者、他の誰か一人の手札をこっそり全部見ちゃう、誰のカードみたいですか、じゃあ広報さん見させていただいていいですか、じゃあ下に隠したまんま、はい、はい、ここでもう犯人だったらな、反応しちゃってる、ゴーストさん、さあこれで1周回ったんで、探偵カードは2周目から出せますんで、この週から出そうと思ったら出せます、はい、じゃあババ一般人です、これが本当かどうか分かるからね、一般人、うん、はい、じゃあ私、はい、こちら一般人、お出しても何も起きません はい、はい、悩むっていうのもなかなかね、怪しいと思うんですけど、取引、他の誰か一人と手札1枚をこっそり交換し合う、片岡、はい、次私ですか、はい、あなたです、まだ出してないね、誰も探偵、本当ですね、出ない、こちら探偵カード、え、分かったん、誰が犯人か、他の誰か一人にあなたが犯人ですねと聞く、当たれば勝ち、2周目になるまでは使えない、はい、手札がない人には聞かない、うん、片岡さん、事件が解決したって本当ですか、本当です、犯人は宮下さん、あなたですね、大変です、どうした、あ、プリンが、冷蔵庫に取っておいたプリンがなくなってました、かわいい事件かわいい事件が起きた、大事にしてたんやもんな、もう食べるよってまんま、今日のアフレコ終わったら食べる言うてたもん、うん、キンキンに冷やしてな、キンキン、うん、俺も誰かしら犯人や、俺はおかしいなるんですね私ね、はい、取引、他の誰かと1枚手札を交換する、じゃあ宮下さん、はい、はい、じゃあ私ですね、うん、目撃者、他の誰か1人の手札をこっそり全部見せてもらう、宮下さん、私は見れないのか、そうだよ、いや、この顔腹立つ、いや、こういう顔腹立つ、こういう顔なんで、じゃあ情報操作、うん、全員自分の左隣の人に手札を1枚こっそり渡す、これどのカードが私です、はい、左隣なんで、はい、これで動くのよ、犯人がね、うわ、まだ全然分かりません、誰が犯人か、どうした、じゃ
カバウ。カバウ。はい。私は一般人です。いいよ。いや、ええじゃん。合ってます。合ってるよ。はい、一般人です。取引。交換や。交換や。なるほど。じゃあ噂。全員自分の右隣の人の手札からこっそり1枚。右隣なんで俺から入って1枚こっそり。はい。僕は1枚。で、僕は1枚こっそり。あ、そうか、選べない。入れたかった、さっき俺が引いた。あ、はいはい。あ、はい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 。うん、もう一回先に引くとこからかな、右隣から、はい、引くで引く、どれが引く、引くと、はい、じゃあ次私、はい、はい、じゃあこちらで一般人、何も来ません。なるほど、はい、判定うわ、皆様、あら、宮下さんのプリンを食べた犯人、分かりました。ついに一口で、うん、飲むように食べる姿が許せない、悪質だわ。室内防犯カメラに映ってます。お前だ。本当ですか。私は犯人ではありません。捨てなくていいんです。捨てなくていい。持ってるでいいです。私は犯人ではありません。おは、はい、じゃあ勝とうか。それしかないからね。それしかないからね。アリバイを持つ者は犯人ではないという札にあれば、うん、犯人ではありませんと答えられるやつですね。なるほど、うん、何も見られてます、うん、これ犬さん、なんか見られてます。いえいえ、なんかあるな。いやいや、無防備なやつがあるから。いやいや、無防備なやつもでは、桜見、はあ、あ、出た、これ出ていただきます。桜見カードを出すと犯人の味方になるんだよ。だから犯人側が勝った時に、はい、自分も勝利。うーん、はい、で犯人が負けたら同じく負けです。はい。面白い、桜見こんな感じ、かっこいい。じゃあ、私アリバイ今何にもない。じゃこれで終わり。はい、うわあ！そういうことか。うわあ！マジめ。犯人カード見ました。見ましたか。私ってことですね。でそれ最後私ですか。私してラスト。私これ。犯人で片岡が勝ち、なので勝ち、くそー、よっしゃー、ありがとうございます。素晴らしい、悪いやつ。だってどっちでもいけたやん。どっちでもいけました。刺して勝ったとこでいたし、トリッキーな上がり方、うーわ、性格疑う。プリンの犯人当てねえかやで、ね、見てんねん、ひどい。プリンの犯人見てんのに、そやで、身内が。信じられません、これから先。おい、放課後サイコロクラブの身内にスパイおんぞ。おい、どうやってんねん。今のところだから、最初犯人で負けと勝ちがあるからね。なんか一勝一敗感あるやん、放課後サイコロクラブチーム。そうですね、まあ、じゃあ次、また負けた人がこう、ね、負けない人。いじってますよ、うちの兄さんのこと。うらたつ。皆さん聞いてください。ここの場所に向かう途中に俺たちの後輩バケモン先生が、はい、誰かしらのドリンクを飲んで毒死に遭いました。
もうバケモン先生はここには来ない。うわ、誰ですか、俺たちの後輩を殺したのは。誰ですか。俺もお前だよ。じゃあゲームで正当に犯人を見つけましょう。そがなんだこの万能な候補は。じゃあこれいきましょう、はい、目撃者、他の誰かのを見ちゃおうということで、はい、候補さん、はい、これでかいね、4枚セットいきなり見えるのでかいね、文学小説なんだなるほど、あ、すみません。じゃあ絶対もう候補さんが犯人で当てたいわ、はい、情報操作、皆さん左隣の人に手札を1枚渡す、1枚渡す、はい、1枚ですね。あ、どうしようかな、はい、はい、どうぞ、はい、落としたい。あのヒヒヒヒって笑い方も嫌やね。確かに魔女感。じゃあ噂、全員で右からババ抜き、はい、私がバババ抜き、はい、どれがまず、どれか、あ、こうか、はい、パッ、一般人何にも悪いことしておりません。なるほど、難しいな。はい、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 うん、何にも起きない、はい、何にも起きない、うん、これ犯人持ってる時なんて意味ないから、これを出すということはどういうことか、うん、ということですね。かばう、かばう、宮下さんは犯人ではありません。スパイだからな、あいつ。これは嘘の可能性ある。これは嘘の可能性ある。ありがとうございます。うん、1名、このゲーム中に犯人を見ました。犯人を見ました。こう持ってても見ましたになるからね。そうですね。うわぁ。バケモン先生殺した人、私分かっちゃったんです。あら、まさかだったけど、こんなに非力な人があんな大男を殺すなんてね。あなただ犯人は。私は犯人ではありません、残念でした。くそ、なんやねんその言い方。あの立つ、立つ、残念でした。なるほどな、ちょっと待ってくださいね。バケモン先生を殺した、あ、行く、わかりました。井上さん、あなただ、あなたが自分の後輩バケモン先生を食べちまったんだろ。俺第一発見者やね、第一発見者が殺しました。よっしゃー、やばい、ひどい、ひどいです、めちゃくちゃ。第一発見者が犯人だ。ひどいって。ひどいね。なんでお前くんねん。おい。いや、かっこよく決めさせたくなかったんですよ。俺はこれをなんとか広報さんに回したかったんや。アリバイもたくらにも持っとる。最強やん。強い。この動画を見て興味を持ってくださった方々、高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。